ふおー、ピクセルアートの時間だぜー。ふおーい、ピクセルアートの時間だぜー。ふーさん、こういうレトロチックなアートや音楽が大好きですよね。この音楽ってジャンル的には何になるのでしょうかね。ああ、正直に言うとよくわからないが現状ですな。おそらく講義的にはチップチューンってジャンルになって、昔はチップチューンはゲームボーイなどの実機を使わないと、フェイクビットとかポストチップチューンと言われ揶揄されてたんだけど、今はもうパソコンで実機の音は余裕で出せる時代。EDM やダブステップやフューチャーベースなど、8ビット音源を取り入れた音楽がたくさん作られるようになったね。だから今の音楽と8ビットを融合させた音楽ジャンルが知りたいのですよ。いやマジで定義されてないんだよ。一応マニアックなジャンルで、チップコアやチップステップ、任天堂コアってジャンルがあるけど、これ系の音楽を作る大御所はそれらの言葉を使わないんだ。でも今回のムトツキーニチ解説動画、この PV で使われてるような音楽盛りだくさんでいきたいと思いますな。もう凸の説明はしないのですね。今や創作体験サーバーで凸の実践動画を出せる時代になったからね。未線を切って凸解説動画を作る時代は終わったよ。ある意味これも一種の解放なのですね。割といつも体力とかギリギリのラインで頑張ってたので、創作体験サーバーのおかげで解放されて今は感謝してますな。徹夜もしなくなったので体調万全でゆっくり動画作れますぞ。やっぱり調整うますぎだろほよばーす。そんなキーニチくん、久しぶりの星5の草アタッカーでございます。アルハイゼン以来の草星5アタッカーですね。使う武器は両手剣、草だけど熟知は使わずゴリゴリの攻撃力アタッカー。突破ボーナスは会心ダメージ、ヌと同じく 38.4 あるけど、基礎攻撃力はフォンテーヌの星5攻撃力アタッカー以下、全キャラ中8位で旦那と同じくらいです。生物のサブステで 20% ほど稼がないと、良い感じのステータスにするのは難しいでしょう。これあと冠更新できたら完成ですね。会心率は黒曜使うなら最低 40% 以上ですな。今回も基礎知識は創作体験動画を見ていただくとして、自分は検証するのがクソ面倒な場所を動画にします。それでもキーニチ君を一言で表現すれば、スキルの一撃がすげえダメージを出す単体向きアタッカー、夜行ゲージを貯めて、開始間臨法という中二っぽい技を出しますな。無突段階では、一ローテのパーティーダメージが200から300万はいきますな。そんなキーニチ君のすべてはスキルになります。アハウホーの倍率が 1200% を超えてるのかー。だからテンプの優先順位はスキルになりますな。爆発もそこそこダメージあるので使うけど、このキャラは通常攻撃は一切使わないですぞ。弱い方の射撃の発生判定が通常ってことは、ちゃんとエーランやトーマも作動できるのですね。そういうことになりますな。スキルの効果時間は10秒、その間に弱射撃を当ててゲージを貯めるのだけど、燃焼や劣化以下を絡めないとゲージの溜まりが遅いです。すげえシビアで出せて3回になりますな。スキルの終わり際にドットでカウントダウンもするのですね。このキャラは夜根値を貯めるキャラ、何もしなくても毎秒夜根値は貯まるけど、弱攻撃を当てたり燃焼劣化以下することでさらに夜根値を貯めれます。燃焼劣化以下の生成量が多いのですね。だからこのキャラは燃焼劣化以下キャラと言われてるのですな。燃焼劣化以下自体は強化されないんだよなぁ。こらぁ。燃焼劣化以下を決めたとしても大事なのは四角エリア。ここに入れば夜根値が4生成されます。逆に入らないとマックスの4回射撃ができないです。スキル出したら左クリック連打しつつ、同時に親の仇のごとく E を連打しましょう。これでマックスやりやすいって感じですね。そんでもってこれ小ネタになるんだけど、アハウホーにも単押しと長押しがあります。そして長押しの方がモーションが短いので、四角にうまく入れば5回もアハウホーが出せるけど、長押しはエイム合わせないと小さい敵にはスカるし、すげえシビアなので小ネタとして覚えれば良いですぞ。もちろんみんな知ってることだけど、草アタッカーを強く使うにはパーティーに森林キャラが必要。今回の検証ではディシアさんに森林持たせたけど、キーニチ編成をいろいろ考えると、誰に森林持たせるか割と悩みますな。ディシアさんは戦艦マカイラで攻撃力500くらい伸ばせますからね。キーニチ君の弱射撃、1回につき2発出すのだけど、元素反応クールタイムは標準の3ヒットに1回、そしてアハウホーは毎回元素反応を切る感じでした。元素付着はかもなく不可もなく普通って感じですな。燃焼劣化以下やるだけならキーニチ君1人で十分ですね。そういうことになりますな。
でもアハウ砲のダメージが一定じゃないですよ。ああ、これはヤコンバーストの固有テンプによるものだね。ヤコンバースト1層につきアハウ砲の倍率が320増えます。ヤコンバーストは2層まで貯めれます。倍率1870のスキルになるのかぁ。ムアラニとは違いキイニチ君はヤコンバーストはかなり重要ですな。そう、全然ダメージが違うのです。キイニチ君一人だとスキル1回につきバースト1層が1回。でもナタ2名以上の編成でやれば、理論上は1スキルにつき1層射撃を2回出せますな。もう絶対遠心と組ませる強い意志を感じますね。そしてナタ3名でもバースト2層は難しいですぞ。アハウ砲を打てばリセットされますからね。キイニチ君で次に使う技、それが元素爆発。と言ってもすげえ倍率があるわけでもないし、元素エネルギーも70と重め、これを使うために無理にチャージは盛らなくてオッケーですぞ。使える時に使うって感じですね。元素爆発は自動攻撃な設置系の技になります。初段攻撃当ててから定期的に攻撃して、継続時間15秒の中で合計で7ヒット。発生頻度が遅いので毎回元素反応が起きると思いきや、実はそうでもなく爆発で発生する元素反応は4回でした。節度を持って契約に従い、部分的一時的なら仕方ないですね。この爆発が使える時の状況、それはスキルを出している時、固有テンプでスキルの継続時間が伸びます。そして燃焼編成なら爆発のカットイン中にアコンチがマックス。爆発終わりに速攻でアハウ砲を打てて、スキルの継続時間もちょっとは伸びているので、段押しでもシビアだけどアハウ砲を5回出せますな。さすがに5回目はベネバフは切れますね。でも先に爆発を出した方が良いパターンもある。それは劣化イカ編成。劣化イカ編成は燃焼が途切れる時もあり、その影響でヤコンチの溜まりが燃焼より遅い。そしてキイニチの爆発カットインでベネバフ時間が減ってしまう。4回目のアハウ砲で大抵ベネバフが切れますな。早くモンドの遠心から卒業させてくれー。ナタの遠心に超期待ですぞ。キイニチ君の持ち武器、これ燃焼劣化イカすると速攻でフルバフになります。そして控えでも効果が発動します。だから先に爆発出すのもありなのです。これでメインパートへの最低限の知識は共有できたので、ここからが本番の武器生物パートですぞ。よろしくお願いします。キチそんなわけでメインの装備検証パートの開始です。まずはおすすめ生物のご紹介。結構な候補があるのですね。一番のおすすめはやっぱり黒曜だね。率 40% は破格ですね。持ち武器を使うならこれが一番だけど、例えば飛行武器などの会心率が高い武器、これを使うならば黒曜だと率があぶれるので、燃焼生物の遂げられない思いが良かったりします。ついに思いは遂げられたのですね。絶対に時計は攻撃、灰は草ダメにしましょう。冠は攻撃でも会心ダメでもそこまで差はなかったけど、会心ダメの方が若干ダメージが上でしたな。普段は会心系一択なのに珍しいですね。倍率高い技を持つキャラの傾向ではありますな。そして持ち武器を使った時にその傾向が顕著ですぞ。基礎攻撃力がバカ高いですからね。だからベネット使おうが、持ち武器ならサブステの会心ダメも攻撃パーも価値は同じですな。なるほど。そしてこれが生物の人力リストになりますな。炎共鳴がない状態で攻撃力が2000以上が目標になるけど、それをするにはサブステで攻撃力は 20% くらい欲しい。星4武器だともっとサブステ欲しいかもですね。そしてトゲオモが一番ダメージが出るのですね。会心率が 80% 近辺ならそうなるね。会心率 83% 以降は黒曜の方が強くなる算段。ダメチャレやるならトゲオモってチョイスになりますな。バフなしで20のアハウ砲のダメが20万超えますな。元素反応なしの倍率殴りやでー。思ったことはどんな状態でもそこそこ強い締め剣。今回に限りそこまでは強くなかったです。キイニチ君はダメバフが足りないのですね。そういうことになりますな。今回の測定方法はこんな感じです。森林持たせたビシアさんで敵の草耐性を下げて、まずはヤコンバースト1層のアハウ砲を撃って、その次にヤコンバーストなしのアハウ砲を撃ちます。そしてそのまま元素爆発、初撃と時弾を計測しました。ヤコンバースト2層はかなり出すのが難しいので、無理やりナタキャラ3名にして計測しました。森林でも結構なダメージが出るのですね。短期やるなら森林一択だとは思いますな。ちなみに森林で耐性デバフしてない時の黒曜のダメージがこれです。思ったよりもダメージは落ちてないですね。森林なし編成で生物の付け替えが面倒な人たちへ、黒曜かトゲオモを使うならば、個人的にはキイニチは森林にしなくても良い感じはしますな。早く生物プリセットを実装しろー。こらー。
キーニチ君はダメバフが足りないキャラ。だからダメバフ配れるフリーナとの相性は抜群です。ノーバフモリモリで会心ダメ冠と攻撃冠を比較しました。もちろんベネットも倉庫も入れて攻撃力を盛りますよね。そしてその時のダメージはこんな感じ。爆発でも5万出るのかよー。爆発はリアルタイムのステータス参照。ローテの最初に爆発出すことで、黒曜の効果を活かしたままバフ入りの爆発ダメも出せるのですな。フリーナ入りは爆発先が良さげですね。そしてほとんど同じスコアな攻撃冠に変えます。その時のダメージはこんな感じでしたな。本当に差が少ないですね。だから黒曜使うなら会心ダメ冠でも攻撃冠でも OK。トゲオモはどうですか？トゲオモだと会心率の冠にしないと持ち武器でもステータスがきついですぞ。なるほどー。そして黒曜使う時の注意点。黒曜はヤコンチが減った時しか発動しません。だからアハウホーを打つまでは会心率が低いままです。そしてアハウホー打った瞬間に率が上がりますな。アハウホーは率が上がった状態で当たるのですね。トゲオモは燃焼すればダメバフ 50% 上がる生物。さらに2セット効果で攻撃力アップ。だから極まっていれば黒曜よりダメージが出ます。会心率が高い武器に使うのが良さげです。異界とか治癒の剣向きってことですね。とは言っても黒曜よりすごくダメージが上がるわけでもないので、今トゲオモの厳選を完了していないなら、無理に厳選する必要はないですな。妥協生物としてありなのが劇団4セット。劇団なら揃ってる人が多そうですね。フル効果のスキルバフ 70% はできないけど、それでも 45% のスキルバフになります。ただし難点として攻撃力が少し足りなくなるので、劇団使うなら炎共鳴した方が良いでしょう。でも妥協とは思えないほど強いですね。そして割と強かったのが怪人4セット。これナタキャラのサポート生物じゃないですか。でも反応を起こした元素のダメバフ 40% なんだよ。だから草反応を起こせば草バフプラ 40%。 普通に劇団に匹敵する強さではありますな。ただ草バフだけで怪人使うのはもったいない。怪人キーニチで開花と燃焼を起こせばどうなるかわかるか。全くもってわからないです。なんと草と水と炎にダメバフ 40% 配ります。キーニチ君はバッファーでもあるのか。ただ検証のために使ったこの編成、誰に森林持たせるか悩みますな。イエランが良さげだけど生物の付け替えが面倒ですね。他にも日渡りって選択肢があるけどダメージは怪人以下。ダメバフ 35% ですからね。だからこれらの生物がなければワンランクダメージは落ちてしまうけど、劇団剣闘士かシネナは剣闘士が無難になるでしょう。ということで生物の検証はここまで。次は武器の検証になりますぞ。いろいろ開き直ったらサクサクに動画作れてますね。ふにゃー。そしてこれが武器の人力リストになります。まずは星5武器から。正直なことを言えば持ち武器の山の王が圧倒的に強いです。じゃあ一突よりも武器優先ですかね。いや、まあ松路か石角を持っていれば、あと貫突治癒があれば二突まではキャラを優先した方が良さげですな。松陰や無効が強いけどそれはダメなのですか？強いけど武器効果を発動するのに苦労するので、ちょっとだけその辺について語りますか。松陰は通常攻撃を4回当てれば武器効果は発動します。でもキーニチの通常攻撃は3段、最速で使うならば通常銃撃って感じになります。武器効果を発動すれば攻撃速度以外にもさらに攻撃力アップ。それでかなり上位の強さになるんだけど、この通常攻撃当てないと効果が発動しないのが面倒い。弱攻撃が通常攻撃判定ならば全て解決するのに。いやいや、運営は全て分かった上で弱攻撃をスキル判定にしてるのです。じゃないと発生が通常、ヒットがスキル判定とかしないですぞ。これを痛感するのが祭壇使った時。松陰も武器効果がないとダメージ微妙ですね。祭壇は結晶拾うとスキルダメージが上がるお嬢の武器。だからキーニチ君と相性抜群と思いきや罠があります。そう、この弱攻撃でスキルバフを使ってリセットされるのです。アハウホーを出す直前で結晶拾えばスキルバフできるけど、結晶は敵の近くに出るのですげー拾いにくい。というかわざわざ取りに行ったらアハウホーを4回撃てないですぞ。でもぐるぐる回ってたら偶然結晶を拾えるのでは。けど多分弱攻撃出しちゃってそれを消費しますな。もう邪推すれば祭壇使わせないために弱攻撃はスキル判定になったんだ。こらー。けどダメ計算ツールはスキルバフありきで計算しているので、謎にキーニチ君の上位武器になっているのです。正直スキルバフなければ末路以下になりますな。これかなりの罠ですね。そして向こうの剣、これはキーニチ君にはかなり強い武器になります。
ただ問題としてパーティーにシールダーが必須です。シールドしていないと武器効果がマックスにできないですからね。この向こうの剣は2突になるんだけど、持ち武器には勝てないけどかなりの上位のダメージ、シールダーがいる編成ならば普通に使えますぞ。そんなキーに効くんだけど、スキル中の中段耐性がかなり高く、パーティーにはシールダーは不要ですな。どっちかといえばヒーラーが欲しいキャラになりますぞ。異界のシルベもキーニチ君にはかなり合ってるぶ。でもダメージを食らわないとフル効果が出せないのが辛いですな。あとこの武器は会心率が高く、黒曜だと率が炙れそう。それをも使った方がダメージ出せそうですね。そんな自分がおすすめする持ち以外の武器の一つ、それが末路。特に武器効果で難しいことは考えなくて OK。さらに効果発動で全体に攻撃力バフできるので、自分だけでなくサブアタも強くなりますな。エミリエが強くなりそうですね。あとせっかくも難しいことは考えなくて良いのでおすすめです。この武器は無突でも貫突でもダメージは同じです。でも注意点があって、黒曜でせっかくを使うと攻撃力不足になります。だから冠を攻撃パーにすると良い感じになりますぞ。なるほどー。そしてこれが星4武器のリストになります。一番のおすすめは気候武器の治癒の剣、けど攻撃力が低くなるので炎共鳴は欲しいです。その次はナタの鍛造武器のアースシェイカーかな。これはキーニチ君にはかなり強い武器になるので、星5武器がない人は溶媒使って貫突した方が良いですぞ。普通に祭壇を超えるダメージが出るのかー。治癒の剣はトゲオモで使った方が良さげです。貫突していれば持ち武器に近いダメージが出せます。さすがはダメバフ 50% の武器ですね。でも弱点もあって、敵の攻撃を食らえばダメバフが落ちます。だから編成にシールダーが欲しくなるでしょう。ちなみにもう一つの気候武器、話し合い棒は全く使えません。理由は自身に元素付着しないと効果が発動しないから。ベネットで自身に炎付着するのですね。それだけだと攻撃バフだけになるので、最大効果を活かすなら他の元素を自身に付着したいけど、今の段階ではそれができるキャラがいませんな。自発強な謎武器ですねー。無課金ならこれ一択、アースシェイカー、ナタの新鍛造武器になります。炎関係の元素反応を起こせばスキルダメージがアップ。まさにキーニチ君のための武器ですね。でもダメージアップするのはスキルだけなので、爆発はダメージ落ちるのは注意点ですぞ。爆発使わないので問題ないですー。もう一つの使える鍛造武器がタイダルシャドウ。フォンテーヌの鍛造武器ですね。ヒールを受けた時に武器効果が発動します。だからパーティーにヒーラーが必須になります。効果時間が8秒なので継続ヒールが望ましいですね。でもアースシェイカーと同じくらい強い武器になりますな。すでにこれを育成した人向きの選択肢ですね。代わり種は千眼股間。編成にいるリーユエキャラの数でバフが決まるけど、キーニチ編成だとリーユエキャラはそんなに入らないよね。シャンリンや先生くらいですよね。リーユエ1だとそんなに強くないけど、リーユエ2からは普通に使える武器になります。それじゃあ編成パートに移行しますか。了解ですちー。そしてここからが編成パートになるけど、キーニチ編成では燃焼で使い化するために炎キャラが必要です。ベネット、ディシア、トーマ、シャンリンが使われますな。で、キーニチ君を強く使うにはベネットが必須クラスです。おそらく遠心が来たらこれらは置き換わると思うので、今のキーニチ編成は妥協の産物になりますな。風さんは遠心にどんな性能を求めますか？もちろんこの余命が合体した性能ですぞ。そんなのなたどころか低ワットを滅ぼし壊れですねー。ということで最初は王道の燃焼編成。この編成が一番楽で安定しています。今回の計測に使ったのはアンデッド。体力が500万くらいあるのでパーティーダメージの検証がしやすいです。燃焼編成ではシビアだけど5回アハウホを打てるけど、4回でも総ダメージは200万は超えていますな。そしてこの編成で強いのは複数戦の時、エミリエのおかげでキーニチ君が苦手な集団戦も対応できます。これかなり隙がない編成ですね。でも大いなる弱点があります。ほとんどの人がエミリエを持っていないので、この編成にする難易度がすごく高いのです。エミリエの代わりはいないのかー。燃焼を邪魔しないサブアタが良さげですな。具体的には岩の木折りかアルベドはありです。装甲を持たせるとさらに攻撃バフできますな。貫突キララもバフ負けるのでありですね。
エミリエの代わりに先生を入れるのもありだけど、実は氷も燃焼を邪魔しない元素だから爆発だけ使う森林管理さんを入れました。終焉を持たせることでさらに攻撃力を漏れますな。氷を使うのは盲点ですよ。じゃあ倉庫持たせた外日もできるのですか？外日は大きな敵じゃないと割ときついね。総ダメージは180万くらいですな。そんなキイニチの燃焼維持にすげえ役に立つキャラ、それがディシアさんです。トーマシンも全然良いのだけど、やっぱりスキルだけで完結するのが楽ですな。猛熟知全振り状態にして、魔界羅を持たせるとその強さが実感できます。魔界羅がない人はどうすればいいですかね？会心ビルドにして西風持たせてチャージサポするか、あとは祭礼にしてローテを柔軟にするって選択肢がありますな。キイニチ君は中段耐性あるので、今回のディシアさんはスキルと肩代わりだけ使うって感じですね。ちなみに燃焼と劣化以下しか使えないと思いきや、条件付きにはなるんだけど劣化編成も割と強い。でもその条件は二突なしと終焉があること。おらー、一瞬見えたけど30万超えましたね。やっぱり草劣化は強いぜ。おらー、ナヒーダとキイニチの波状攻撃をするこの編成、アハウホーは3回だけど総ダメージは240万いきますな。次に紹介するのは劣化以下編成。この編成は草付着がちょっと足りなくなる傾向にあるので、玉術かヨーヨがいればかなり安定しますな。玉術に竜殺し持たせるのがポイントです。それでベネットなしをカバーするのですね。結構燃焼が起きるのでエーランの爆発が蒸発します。それでも総ダメージは180万くらいで、劣化以下をするならもっと良い編成があるのです。それがフリーナと組ませる編成になります。フリーナは結構水付着が少ないので、殺着はキイニチ一人で賄えます。フリーナのテンション貯める役、さらにサンファイア役の人団長が増すと、これでほとんど燃焼状態になるので、サロンメンバーも蒸発を決めることができて、一ローテの総ダメージは300万くらいになります。けど大いなる注意点がありますな。それはフリーナの元素エネルギーがたまらないこと。この編成をやるときはフリーナの時計はチャージにしましょう。無突振りならチャージ効率が200は欲しいですぞ。人団長にセピロス持たせるのもありですね。それと人団長に森林持たせるのも重要ですな。さ、フリーナにしてる人もいるみたいですね。ほんと可能性は無限ですぞ。そしてフリーナを無突してれば人団長以外も使えますな。具体的にはカズハヤリネットを使って集積してもよし、シャンリンを使ってより炎付着を増やしてもよしです。ただシャンリンを使って困ることがあって、なんかセンカリンの回転がキイニチ君に追いつかない。だから下手したらセンカリンが当たらないというネタみたいなことも起きる。あとこの編成だと誰に森林持たせるか悩みますね。前回の動画で熱いメッセージをいただいたので、今回からはガチダメチャレはしないけど、一応ダメチャレの手順だけは明記しますね。キイニチ爆発からフリーナ爆発。そしてフリーナスキルで倉庫が発動できます。燃焼を邪魔しないために白フリーナに戻しましょう。おらー、60万ちょっとかー。1カウイピリならこれの 3.9 倍になるので、無突ダメチャレの限界は240万くらいですな。あんまりインパクトありませんね。こらー。今はパーツ不足のキイニチ君だけど、今回いろいろ編成を試して完成形が見えてきました。ナタ3名で燃焼を邪魔しないフリーナ編成。これができた時にキイニチ編成は完成しますな。草か炎のナタヒーラーが欲しいですぞ。今すぐアクエアを実装しろー。でもやっぱりキイニチ君の一番の魅力、それはナタ C1 でのスタイリッシュな移動性能と思いますな。このスタイリッシュ移動を決めるために絶対引くべきだとは思いますぞ。あんまり移動性能に興味はない人はどうすればいいですか？それでは皆さん、またねー。